感動、犬が安心する究極の抱っこ。体温、心臓の鼓動、呼吸を感じるように抱っこしてみてください。飼い主が落ち着いてリラックスしていれば、愛犬もリラックスし落ち着いてきます。特に呼吸は大切。愛犬とリズムを合わせるように少しずつゆっくり長い呼吸をしていきます。犬の呼吸もシンクロしゆっくりになっていって体の力が抜けてきます。ふんわりと柔らかいぬいぐるみを潰さないようにできるだけ体をたくさん密着させて少しキュッと抱きしめてあげるとさらに安心し犬は身を任せて飼い主への信頼は最高に高まります。その時犬は目がトローンとして優しく穏やかな顔になっていつも以上に可愛く感じます。犬の体の力は完全に抜けています。毎日やってあげてね。絆が深まり穏やかな性格の子に育ってストレスも少なくなるよ。